抽選で10名の方にプレゼントします。はがきにロックホーン希望のメッセージで番組の感想などを書いてご覧の宛先までご応募ください。次回のトピックスは大人気ファンタジー小説の映画化シリーズ最新作ナルシアの法律第3章アスラン王の魔法の島が登場。セベンシー兄弟の冒険がパート3では 3D で展開されます。映画や音楽の最新情報をまとめて紹介するショービズキャスター